じゃあ、ユニケイさんと俺、はい、ザンさんにマイクお願いしていいですか。あ、ちょっとあのセルフ実況でしょ。そこにスタンド立てて。それいつもやってる生放送じゃないんだから。いやだって実況言ってもこの2人は。さて何どの組み合わせでいくんですか。ハンマーぶつけるって言ってなかったっけ。悩んできた。悩んできた。考え始めた。ハンマーでいい。あの色をちゃんと選んでくださいね。いろんな読み合いだそうです。いや。寒いところで。さ。殺す。ラグが少ないはず。軽い。軽いですな。色が違う。画面端スカシを読んで差し込む。これはうまいな、事故に見せかけんのが。不利な事故だ。そうやばい。理想事故。あ、この、これは。やったー。あ、大事出してた。差し合いが激しい。いい対空ですね。髪広いですね。あ、もう赤い。おぉ。あ、ちょっと赤かったね。暴れてる。お疲れ様でした。お疲れ様です。ポイントにしないとね。よし。むきぃ。勝因はスタートボタンですか。ボタンでいいね。スタートボタンで言わざるを得ない。それはいいんですけど、その後コンボをミスった自分が長いよりこれあの組み合わせはちょっとさすがにマイクを選ぶ自信はなかった。いやー、ラーマ同キャラ対策考えたんですけど、はい、ダブルイルミネーションマッチですので、敗者復活の方のトーナメントになります。ソンシさんとリトさんの対決です。今度こそ頑張る。さて、明日から、はい、明日から皆さん漏れてる。さあ、ニートのよくある発言ですね。明日から頑張ると。選ぶ場所はバーチャル。ハウス。さあ、ランバか。さあ、最低決。シャッちゃん、アビシャ今日続きにヒット。エクイビで内足が連続技にならないので、バクサイが刺さる強パンチ終わりかけた。イリュー少年派牽制を誘った感じが、師匠もなんとなく浴びたが。中身じゃないですよ、こっちの方が狂気が使って、うん、さあ、水戸さんの露骨なこの気合ため逆に怖い。さあ、それにゲスト孫子さんも気合ため師匠講談中身じゃ狂気くだやし。さあ、大きい攻めは中身じゃからの、いやいや、これは新しい。さあ、後ろジャンプ狂気なんで来ないんだ。さすがにそうなんだ。もうちょっとなのに
でもあの挑発キャンセルの不待遇はいい判断だと思います。どっちか刺さってさ、終わりかけるか。さあ、ここでそうです、リトさんはやはりここは気合が溜めていく。本望だに獅子本望が早く減った減るなさあ、キンキラキンと光った。さあ、今度は獅子本望だね。ジャンプで言われない。まあ、最低限で引き返して、刀は量が。約束組んでですか。お互い将棋ラウンドですね。強じゃねえ、頭突きだ。これはいい。さあ、いいキャラで最大9獅子砲砲弾。やいやい。さあ、また負けじと気合いを取りさあ、ランマは何を合わせる。場所を合わせるか。やい、だやしだやし獅子砲砲弾。バクサイ転結死ぬ。今のはいい反応。どっちか当たって、ダヤシ使ってダヤシ、ヤイヤイ、これはヤイ。くそ。さあ、こういうターン、ダヤシで溶かして狂気直接生ずつぎからの死傷、バクサイ転結。さあ、死傷方向の隙に気合を貯めて、さあ、お互い気合が貯まった。出した方がどうかな。あーあー、マジで画面の園で当たって一緒に打ってきた。勝ったのは龍河の最大級指示方法。すげえ、引き当たりないと思う。やっとランマに勝てた。勝ったのはリトンさんですね。俺ああ、ごめんなさい、損失だって。先生だなんで私と孫子さんと今吉さん連戦です。最後じゃあ優勝戦だと。マクドチャンスか。マクドで。え、今吉さんが終わった後、じゃあ、次がアウトさんとザンさんの戦いです。さあさあ、
ので。あーまだ満足に壊し壊し壊しだけでピヨル壊し壊し高飛車からの壊しバックフロー。さあこれで5割さあまた壊しが入って、これは下手したら2回ピヨルパターンだぞ。壊しからバックフロー、バックテイク、いい反応だったがちょっと届かなかったか。強キック入って終わりかけた。バックフロー強キックさあうまく確定の気合をためて5人なんでかっこよく決めて最後に勝ったのは大村真弥吉。やべえや、ランマ来て、じゃあ